あ、いいんじゃない。やりますよ、今から。今からやりますぜ。お腹すぎ、今何時かな。ちょっと時計見ようかな。ちょっとこいつは蹴っちゃうとまずいんで、こっち置いとこうか、一回。さて、お腹も空いてまいりました。私の本日のご飯、ちょっと音楽消します。え、私ですか。たけし服部です。よろしくお願いします。たけし服部の本日お昼のご飯、行ってみましょうか。まずは佐藤のご飯も温めてまいりました。もうこれ、もうかれこれ2時間経っております。彼もたけし服部です。ではまず今日のご飯、よいしょ。これは後でですね、食べますね。まずは出しますか。近くのスーパーで買った、まずこのサラダ、これ何かな。サラダ、台湾風混ぜサラダ、まず1つ。はい。そして卵はもう先ほどゆで卵を1つ作りましたんで、卵は今日はもう OK で。でこれエバラのタレ、エバラのタレがあるということは、皆さん何を食べるかお分かりですよね。そうです、お肉。やっぱ外はね、お肉だよね。ちょっとお肉出してみようかな、今日。まずはですね、このスープ、あ、見えますかね、これ。ちょっとここの文字。松坂さんとですね、大輔じゃないですよ。はい。松坂さんと、えらいうるさいね。これは何だろうな。これも愛知知多牛の、いや、たけし服部だから、いないと。俺一人でやったら、変な人になっちゃうよ、これ。早速お肉を食べたいと思います。はい、まずは、まずこれ、卵と、まずこの、後で食べるデザートの方はこれ、ちゃんと保冷しておきましょうね。これね、ちゃんとやっとかんと、後で、お腹ガチコーンやられると困るんでね、これね。と、これ、ガスを1個。片付けて、まだタレの方はいいですね。で、ゴミが少々あるのと、あと食パンは後で馬にあげに行きましょうか。では材料の方がもう焼くだけなので、早速こいつ、佐藤のご飯はちょっとこちらに置いといてですね、ちょっとここ置いて、あれ、あー、もう靴下が飛んでっちゃいますね、これね。これちょっと、これは靴と、靴もちょっとこれね、風通しのいいところに置いといて、でこれ靴下も風通しのいいところで乾かしといて、蒸れるんでね、ね、ちゃんとやっていきましょうか。あー、あー、蜘の巣に引っかかっちゃいましたね、これね、靴下が。さてこれでいいかな、靴下もね。よし、 OK、 靴下 OK、 砂糖のご飯 OK、 あとお肉ですね。まず何から食べましょうかね、これね。細切れ、細切れ、これ細切れが2つと、どっちも、あ、黒毛和牛細切れと、愛知知多牛肩切り落とし、うるさいね、ワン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 やってますね、若い子たちが。我々も負けずに肉焼いていきたいと思います。まずはやっぱり松坂ちゃんから行っちゃうかな、これ。松坂から、松坂のこの、どんだけうまいんじゃと、松坂本当にうまいのかと、これ。その後にこの細切りから、細切れ行こうか。おい、じゃあ細切れちょっとすいません、出番早かったっすわ、細切れ先生。まずは細切れさんのとこはちょっと、エルフォートルセナ、なにあれ、俺たライバル、ライバル視しとんじゃないの、俺らの。ほんとうるせえんだけど、あいつら。はあ、ちょっとドローンでやったってよ。
箸あるんだったらいっか。ちょっと待って、風の位置を考えんと、こっちから吹いてるから向こうに逃げんといかんのだな。ほんじゃこっちに逃げましょうか。こっちに設営じゃねえや、ちょっと壁を立ててですね、こっちで焼きます。えい、風が来んようにしようかな。ほいちゃへいへい、これで風が来ないかな、来るかな。すごいなあ、彼ら元気だな。でこうしようか、一応こうしとけばね、風こ、ああでもあれか、あれが来ると困るでな、あの油がね飛ぶんでね、松坂さんきっと。でまずサラダは、サラダもまあここ置いときます。 OK だね、よし。じゃあまず焼こうかね。それと皆さん忘れちゃいけませんよね、砂糖のご飯、こいつもちょっともう食べれるようにしておきましょうかね。これもねさっと食べれてね。お、ちょっとあったかいかな、もうだいぶ。よいしょ、砂糖、お、あー冷たい、しんなりしとる。砂糖のライス、砂糖、あー砂糖ライス、ライス砂糖。これちょっとゴミ飛ぶな。これちょっとこっちに座らないんで、こっち置いとこう一応。よいしょ、これもこっち置いとこう。よしよし、砂糖ライスいくぞ。砂糖のライス、あそうか、ゴミが出るんだな、ゴミ出るんだって。これがゴミ 袋になるから、こいつもこっち置いといて、これゴミ入れちゃって、こいつはこうでいいやん。まあとりあえず行きますよ。こんにちは、ご飯こんにちはしましたよ。皆さんこれお約束らしいんで、これやっときますけど、砂糖のご飯、ちょっとこれおかゆっぽくなってるから大丈夫かな。ね、まあ俺が食べるからいいからいいけど、俺よし。じゃあ砂糖のご飯と松坂牛のコラボ行ってみたいと思います。 3,2,1 はい、火 OK、 火がつきましたね。だいぶ強いな風これ今日。うわ強っ、あこれ消えるわ。これぐらいでいいかな。そして松坂なんで、やっぱり三重家さんって書いてありますねこれね。ああ松坂牛桃焼き肉かっこ三重県産、個体番号に関するお問い合わせ052-401-301。ちょっとかけてみますかこれね。ロット番号が016-162-101-0028。じゃあこいつをロット番号016-162-101-0028を食べたいと思います。よいしょ、もうこれゴミがこれめんどくさいなこれな。これこっちに置くか、これゴミ袋、これこうやって置いといて、なんでこれでこれか、ここに、これ風がも強いんだなこれね今日な。暴走族はうるさいし、これ大変だなこれ今日は。もうこれ治安が悪いな、もう世紀末だなこれ。ちょっとわあこれ風強えなこれから今日、風強えわこれ今日は。うわうん、うるさいな。これ蓋をほいじゃああれにしよっか、あのほらね、これサラダちょっとこれこっち置いとこうか、サラダもこれ風通しが。で大輔さんはこのエバラのちょっとタレをもうこれね、こっち置いといて、もうねしたかな、もう大丈夫かな。よいしょ、えい、いや、おーエバラ、よいしょ。まずほいじゃあほんこ、あーもうちょっと油がもう普通の、あこれあれだな、火が風が強くてこれ
全然熱すれてないんじゃないこれ。おい、ちょっと待って、全然あったかくねえわ。え、なんで？ご飯もこっち置いとこう。これ全然だわ。え？これこっち置いた方がいい感じ？これ今日全然これあれだわ。めちゃしんなりしとるもんこれ。え、なにこれ、なんで？これ相当風が強いんだな今日。あ、見えるのそっちで。いや、びっくりした、ちゃうよね。これはちょっとまずいぞ。松坂を美味しく食したいのに、これこれマックスで行くわ。あ、やっぱマックスは早いですね。もうマックスすぐギャー行ってますわ。これ松坂が、松坂の悲鳴ですよこれ。皆さん聞こえます？あっちの音は暴走族ですよ。うわー、これちょっと食べたいと思いますよ。これ11トル、これもう何も、もっと焼いちゃおう。これ松坂さん、松坂焼いてます今。松坂を、松坂もう大体赤くても食べれるもんね。松坂ぐらいになると。おお、これ行ってみたいと思いますよ松坂さん。これはいはいはい、いただきます。めちゃうまいやん。うん、うまー。松坂でこんな焼いていいんかこれ。いや、でもこれ焼いた方がいいでしょ。これ真っ赤っかじゃんこれ。いや、うまい。松坂うめえねこれ。松坂のこの赤いとこは焼いておきたいな。いくら松坂でもこれ焼いとかな、まずいだろこれ。これ焼きにくいな。うわ、めちゃ油でとんな。やっぱいきますよ、これ。これもこいつも食べちゃうよ。うん、なあこれうますぎるねこれね。うますぎるわ。うんうん、うん、もう終わっちゃった松坂。早いなこれ。こんなに早く終わっちゃうね、食べると。こいつにちゃんと入れておかんとね、これね、後でね、えらいことになるこれ。いや、うまい。Ooh.
いやでもうまい。これうまいな。ま、僕エバラのタレでしか食べないんですけど、なんかおすすめのタレとかあったら教えてくださいね。あのテロップ貼っときますんで、そちらの方に投稿だけお願いします。教えてください。あのタケシに教えてください。でもみんなこれな、これ松坂ってなんで食べるんだろうね、みんな。このな、美味しいお肉って何、エバラとかじゃないでしょきっと、多分本当は。なんで食べるんだろう。松坂マジうまい。なんかねやっぱうまい。もう説明いらないよね。みんな知ってるよね松坂の美味しさ。俺が今更言う問題でもないもん